こんにちは、GP 法開発者の伊藤です。本日も GP 法に関する役に立つ情報をお届けしていきたいと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。で早速始めていきたいんですけれども、今回も、質問コーナーでいきたいと思います。こんな質問がありました。ちょっと読ませてもらいますけれども、妊娠中の施術について、妊娠中であっても腹外で施術をしても問題ない、クッションなどを胸に当ててお腹に負担がかからないようにすればとのことですが、患者本人と私にもやや抵抗があるため、尾骨三橋と T5 三橋以外の両外での手技を全てしようと考えているのですが、ある程度の効果は期待できるのでしょうか。患者さんの主訴は腰痛と軽度のヘルニアです、ということでした。これについてはですね、一つはうつ伏せに、妊娠中でもね、うつ伏せになれますよっていうのが一つあって、クッションというのは、ね、どういうのかというと、こういうクッションがあるんですね。こう真ん中に穴が開いてる、こんなクッションが売ってて、これ楽天とかで売ってるんですけれども、例えばお腹ちっちゃい人だとこれ1個ですよ。これにもうちょっと大きくなった人だとこうやって重ねて、でここにお腹入れますよ。要するにね、こんな感じになってうつ伏せ寝ますよ。こういう妊婦さん用のやつがあるんですね。でこれすれば基本的には大丈夫ですよっていうのが一つです。なんだけど、やっぱりね、抵抗を持つ人いるんですよね。で一つは、施術をする側の人が抵抗を持っていると当然ですよね。施術受ける側の人も抵抗を持ちますよね。なのでまずは施術する人が、まあ、全然大丈夫だよって自信持って進めるっていうのが一つ、大丈夫かなと思いながら、ちょっと不安に思いながら、これどうしましょうかって言ったら、当然相手も不安に思うので嫌だって言うよねと思うので、基本的にはそういうふうに大丈夫ですよっていうことをちゃんと理解して施術する側の人がで進めるっていうのが一つ。ただそれでもやっぱり抵抗があるという人はいますよね。その場合にはうつ伏せでやらないで違うことやりますよ。なんだけど、ここで書かれてるみたいに、うつ伏せでやることを全くやらないで仰向けだけでっていう場合だと、例えばこの場合だとね、腰痛と軽度のヘルニア、おそらく腰のヘルニアだと思うんですけれども、その場合にはお腹側から、お腹が大きいところでね、お腹側からやるのってちょっと難しいと思うね。なので腰の、例えばね、腰椎回生筋とか腰方形筋だとか、そういうところもやりたいと思うんでね、その場合にはね、多少効果落ちるんですけれども、で基本僕はやらないんだけど、側外で尾骨三橋やってもできます。ちょっとやりにくいのと、多少やっぱりね、決めるのが難しいので、多少効果も落ちるんだけど十分使えるので、そういう場合には側外で尾骨三橋をやってください。それでいけます。でもしも側外で尾骨三橋をやって揺らすのが難しかったらね、グッパーすればいいので、それでやってもらえば十分使えるので、それでやってもらえばいいと思います。はい、こんな感じで答えになったかな。はい、じゃあ今日はこんな話でした。今日の動画はいかがだったでしょうか。皆さんのお役に立てたら嬉しいです。じゃあまたリクエストとか質問とかありましたら、ぜひこちらの方にお寄せください。本日も最後までご覧いただきありがとうございました。